きい道路に出るって言ってる。カッパ？こんにちは。じゃあ次のところに行きますよ。このまま海沿いをね。ああ、そう、カッパ。じいじ。そうだね、海沿いを普通に走るって感じ。うん。フルボーチ公園って書いてあるの？海沿いを走って、あとはいつもやってるキャンプのとこ行って、終わり。海抜19メーターだって、ここ。じゃあ、こう、大見か。大見か、大見か。あれ、ここで一回出ちゃうのか、大きい道路。え、ここ横通れないわ。マジか。お、ちょうど青。ちょうど青です。大三河は、東海と日立の間。水戸と日立の間って言った方がいいじゃん。わかりやすく言うと、大きい都市で言うと。これさっきのあれだ、遡るとこだった。細い道なんだ。だからバイクでちょうどいいなと思ってさ。うん。思った以上に海見えないね。あれ？まあ、思った以上にちょっとあれだね。海かって感じだね。これなんだ？ここにも公園がある。これは何？何これ？記念碑だって。ここ駐車場ないんだけど。うん。駐車場がない、ここ。あ、これ駐車場？これお店の駐車場でしょ、これ。コーヒーショップだって。海の見える、美容室じゃん。オシャンティーだね。美容室？ああ、まあいいや。髪切っちゃおうかと思ったけど、いいや。うん。なんでだよ。本当は今日の午前中行く予定だったんだけど。あるよ。なんでだよ。ブルー免許だよ。これは行けんのかな？うわ、これ向こう行ったらまずいな。うん。バイク事故ないよ。いや、海沿いを走っていくの。海沿いを走っていくのよ。オシャンティの車。確かにこれね、右行くと右側に駐車場があるんだ。そこまで見た。いや、波強えな。今日荒れてんじゃね？これ右側が、右側が確かね、何が？ちゃんと止まったじゃん。ここに駐車場があった。ほら。ちゃんと止まりますよ、俺。うん。嫌だもん。水木海水浴場だって。あ、そうなんだ。ありがとう。どういうこと？え？プトプトなの？電波あれのここ。
cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my